安倍晋三元総理デザートに台湾パイナップル。日本の2021年外交青書に中国共産党地弾高。香港少なくとも1万9000人の学生が去る。中国共産党のスパイ防止規定民衆弾圧のためか。イデオロギー輸出の中國アプリ詐欺ツールに。各位觀眾大家好，今日係4月29號星期四，歡迎收睇疫情最前線，我係 Zack。中国共産党、中共が3月から台湾産パイナップルの輸入を禁止した後、台湾産パイナップルは各国から強い支持を受けており、日本のスーパーでも幾度となく台湾産パイナップルが品切れになり、日本国民から強い支持を受けています。最近では日本の安倍晋三元首相が台湾のパイナップルを称賛するツイートをしたことがネットユーザーの間で広く話題となり、台湾の蔡英文総統もそれをリツイートしました。4月28日、安倍氏は台湾産のパイナップルを片手に満面の笑みを見せる自身の写真をツイッターに投稿し、今日のデザートはパイナップル、とっても美味しそうとコメントしています。半日足らずの間にこのツイートは10万人近くからいいねを押され、2万人近くからリツイートされました。このツイートをリツイートした日本のネットユーザーの多くは安倍氏の笑みを称賛し、いい広告ですね、台湾パイナップルはすぐ売り切れそう、早くスーパーに行かなくちゃとのコメントもありました。台湾の蔡英文総統もこの投稿をリツイートし、日本語でぜひとも台湾パイナップルをご堪能ください。5個で足りなければ気軽にお知らせください。いつでもお送りしますとアピールしました。ポンペオ前米国務長官は12日、くつろいだパーカー姿で台湾のドライパイナップルを手にチェスをする写真をツイッターに投稿し、自由の擁護者として台湾のドライパイナップルを楽しんでいます。チェックメイトとつぶやいていました。今回安倍氏が再び台湾パイナップルを称賛したことで、ネットユーザーからは台湾パイナップルは再び台湾を国際舞台に立たせた。中共はまたもやチェックメイトされた。台湾のパイナップルを暴強化と改名することを提案するとの声も寄せられています。中共が周辺地域に進出する野心を強めている最近、日本はまた中共に地弾打を踏ませる動きを見せています。日本政府は4月27日、2021年版外交青書を発表し、中国の軍事力拡大や海洋進出の動きについて、日本を含む地域と国際社会の安全保障上の強い懸念と指摘しました。外交青書では中共の透明性を欠いた軍事力の強化と一方的な現状変更の試みについても提言され、東シナ海、南シナ海における一方的な現状変更の試み、及び軍事活動の拡大、活発化は日本を含む地域と国際社会の安全保障上の強い懸念となっていると指摘しています。今年の外交青書の文言は昨年と比較して日本の対中戦略が大きく転換したことを示しています。昨年の外交青書では中共の軍事活動を共通の懸念事項とする一方で、習近平総書記が G20 大阪サミットへ出席するため中共主席としては2010年以来約9年ぶりに訪日した。日中首脳会談では両首脳は2018年の首脳相互往来を通じて日中関係が正常な軌道に戻り、新たな発見を得つつあることを確認するとともに、日中新時代を切り開いていくとの決意を共有したとしていました。今年、日本はまたアメリカ、オーストラリア、インドと4カ国同盟、クアッドを結び、インド太平洋地域における航行の自由などを推進するとともに、中共の拡大に対抗し、世界秩序を維持することを目指しています。今年の外交青書ではまた、新疆ウイグル自治区及び香港の人権状況に深刻な懸念を表明し、台湾の WHO 総会へのオブザーバー参加をこれまでも一貫して支持してきているとも提言しています。日本の外交青書は再び中共に地弾打を踏ませました。発表同日、中共外交部の王文賓報道官は、日本の新しい外交青書はいわゆる中国脅威を大いに誇張し、悪意をもって中国を攻撃、中傷し、中国の内政にも干渉した、すでに日本側に厳正な申し入れを行ったと示しました。棚上げされていた習近平総書記の訪日について外交青書は、日中両政府はまずは新型コロナの収束に専念すべきであり、今は具体的な日程調整をする段階にはないと述べています。また、アメリカとの関係について、日米同盟は日本の外交・安全保障の基軸であり、地域と国際社会の平和と繁栄にも大きな役割を果たしている。地域の安全保障環境が厳しさと不確実性を増す中で、日米同盟はこれまで以上に重要になっていると述べています。
同日日本はまた中共の1000人計画への対応も発表したようです。日経アジアンレビューが4月27日に報じたところによると、日本政府のイノベーション戦略推進会議は4月27日、大学の研究者が助成金を申請する際、あらゆる国やその他外部からの資金援助を正直に報告することを義務付けるといいます。虚偽の報告が判明した場合、申請者はこの類の資金援助を受けることができなくなります。特に北京の1000人計画の問題が提言され、関連するガイドラインは年内に最終決定される予定だと報じています。今月中旬にワシントンで行われた菅義偉首相とバイデン大統領との会談では、最先端分野の研究について2国間で協力することに合意し、バイオテクノロジーや人工知能などの最先端技術は民生用と軍事用の両方に応用されることが多いとし、ワシントンはアメリカと中国の技術競争の主要な火種となっているこれらの地域で、国家の安全保障を脅かすような情報が日本から漏れないよう確保することを希望しています。外界からは今回の日本政府の措置は中共との対決に向けた日米の暗黙の了解を示すものだとも指摘されています。ブルームバーグの研究レポートでは2021年に BNO 海外在住イギリス国民としてイギリスに移住する香港人は13,100世帯から16,300世帯と推定されています。香港教育局のデータによると、香港では退学の流れにより少なくとも19,000人の学生がすでに流出してしまいました。香港のアップルデイリーの報道によると、教育局が提供した統計によると、2020年と2021年度の小学校1年と中学校1年の生徒数は、59万2275人から57万2896人となり、19,379人が減少し、流出率は 3.27% となっています。インターナショナルスクールや私立学校では7万909人から6万5624人へと5285人が減少し、流出率は 7.45% となり、状況はさらに深刻になっています。1869年に設立され、香港で最も古い歴史を誇る学校の一つであるバツ水南書院附属小学校や香港大学同窓会小学校、香港梅星小学校など多くの名門校が先に2021年22年度の編入生を募集することを発表しました。香港直接助成金制度学校評議会の陳迪安議長は、退学の波がピークに達したかどうかを判断するのは難しいとし、BNO としてイギリスに移住する家族の一部が2021年22年度の生徒数に反映されると述べ、政府に対し学校助成金を算出する際に柔軟な計画と対応を提供するよう呼びかけました。4月26日、中共国家安全部は反スパイ防止業務規定の即時実施を発表し、反スパイ防止重点部門リスト制度を確立しました。同規定では部門の特性や所属する業界、機密関与のレベル、外国人の関与の度合い、国家安全を脅かす事件の発生の有無などの要素に基づいて、国家安全機関が関連部門と協力して、スパイ防止重点部門リストを作成し、定期的に調整するとしています。スパイ対策の法執行検査に関して、国家安全機関は、機関、団体、企業及びその他の社会組織の内部機器や施設の検査を実施できます。検査内容として資料の閲覧、電子機器のチェック、及びその他関連する機器、施設、ネットワーク、システムに遠隔操作で検査を実施することもできます。同規定は出国者の管理に焦点を当てており、国家安全当局は教育部門と連携して、学校のすべての教師と生徒に対するスパイ防止教育の実施、海外への留学や交流に参加する教師と生徒に対するスパイ防止教育の強化、渡航前教育や帰国後の面談などを求めています。国家安全機関はまた科学技術部門と連携し、各種科学研究機関に対し、海外での研究や交流に参加する科学研究者に対する関連教育や面接を強化するよう指導しました。時事評論家の李林一氏によると、中国共産党、中共がこの規定を策定した目的は複数あるといいます。一つ目の目的は対外的なもので、外国のスパイは確かにいるが、中共が言うほど多くはない。そのため中共はこれを利用して、欧米に対抗していることを国民にアピールし、国内のナショナリズムに迎合している。二つ目の目的は民衆の弾圧に備えること。
今後中共は祖国を裏切り外国と通じたというレッテルを勝手に貼って引き合いに出すことができる。李氏はこれらはすべて中共崩壊の兆候であると考えています。中国で最もダウンロードされていると言われるモバイルソフトウェア学習強国は最近犯罪者に目をつけられ金銭詐欺のツールとして利用されています。中国大陸メディアの報道によると4月24日、中国四川省南州市の警察が公式ウェイボーで詐欺師が学習強国アプリを利用してユーザーから100万元以上、約1600万円以上を騙し取ったとして緊急警告を発しました。同様の事例は四川省の他の地域や広東省、上海でも報告されており、学習強国アプリによる詐欺事件が多発しています。四川省南州市にあるネット詐欺対策センターの情報によると、詐欺師は学習強国アプリでの実名登録の特性を利用しているため、他人の信頼を簡単に得ることができます。また、被害者が騙されたことを自覚するとすぐにブロックされます。音声 SNS サービスクラブハウスユーザーの草月違法はラジオフリーアジアの取材に対し、中共は反体制派に対処するためソーシャルソフトウェアに実名認証を義務付けているが、学習強国はイデオロギーをユーザーに一方的に輸出することを目的としており、登録者数を重視しているため実名認証が十分に厳しくなく、詐欺師にその状況を利用する機会を与えていると語りました。中国のインターネットの自由を観察しているコカ氏によると、学習強国をインストールした人の 100% が党員であり、そのうちの多くが裕福な指導幹部であるため、詐欺師たちはそこに大きなビジネスチャンスを見出したと指摘しています。今日嘅疫情最前線就到呢度，多謝各位收睇，守護真相，絕對唔會放棄。我哋嘅堅守需要大家大力嘅支持，更加需要大家訂閱我哋嘅 Patreon。我係 Zack，下次再同大家見面。